あ、行きました。はい、それでは、鳥の愛と勇気チームの皆さん、よろしくお願いします。はい、愛と勇気チーム石崎です。よろしくお願いします。はい、まず我々血圧をこれからどうなるかというのがございまして、触るだけで血圧が測定できる時代が来ると日本大学の小俣教授が言っていました。で、こんなフィリップス製の下着も出てくるんじゃないかと、血圧計内蔵フィリップス社。でもやっぱりこうリアルタイムで血圧を記録する時代が来ると、ムーバンド4ぐらいで来るんじゃないかと思いました。でそうすると、もう血圧は測ろうと思わなくても、リアルタイムでこうどんどん血圧測定して記録されていくという時代になります。で、そうなると、記録した血圧をどう生かすかというところで我々は考えました。で、まず見たのは高血圧の原因。これ塩分の取りすぎが一番原因だと厚生労働省のサイトに出てました。で、なぜ塩分をたくさん取ってしまうのかというのを考えたところ、どれくらい塩分を摂取しているのか知らない。これによると、1日に取っている食塩の量は、WHO の指針 5g よりも2倍以上の 11.3g です。で、他の指標を見ると、WHO が 5g に対して、クローズアップ現代だと 14g も取ってる。塩分取りすぎですね、日本人。で、なかなか知らないですが、意外と塩分の高いメニューっていうのがありまして、ラーメンであったり、いろんな麺類やカレーや、なかなかみんな知らないので、普通に食べてると塩分が高くなってしまうというのを感じました。で、味覚障害患者の 77% は50歳以上。これは年を取ってくると、味覚がちょっと鈍くなったりというのがあるというふうに思います。で、高齢者は味を感じるのに、若年者の4倍の濃度が必要と。4倍濃くしないと味を感じないというような状況があります。で、我々はこれ提案したいと思います。スマート箸。スマート箸の提案です。これは箸の先に塩分の濃度計がついていて、でそれを塩分が高かったら色で通知してくれると。で、これワイヤレスで飛ばして、どんどん記録していくという、とても分かりやすいスマート箸です。で、これで、たくあんとか、濃度が高いと赤が出て、濃度が低いと緑が出ると。で、これで一番重要なのは、これから塩分濃度を無意識に認識するようになると。普通にご飯を食べてるときに、これ塩分高いなと。今まで全く気をつけてなかったけど、これを使っていることで日常的に高いのと低いのを認識するようになると。これがすごい大きいと思っています。これ習慣化につながると思います。で、我々は今回ファーストのプロトタイプを作って、たくあんを5枚ほど食べたんですけど、すべてしっかり測ることに成功しました。で、昨日まとめますと、塩分、糖度、温度を計測して、それをLED で点灯します。赤、黄色、緑。で、塩分、糖度、温度の箸の情報をクラウドに記録して、やっていくと。で、またこれ、食事の時間を管理できるので、おじさんが寝る2時間前は食べてダメだよって言って、使ってたらお前食べてるじゃないか、みたいな。親とかも見てて、田舎のおじいさんおばあさんに何やってんだと怒られると。いうふうに食事の時間の管理まで一緒にできる。で、またこのスマート箸導入によるメリットは、無意識に習慣が、これ今日最もおっしゃるところですね。塩分を無意識に習慣化して、無意識にできるようになりますと。で、医者のアドバイスを聞かない人ってたくさんいるじゃないですか。もう医者に行って帰ったら全て忘れる人。で、そういう人のために、データを医師と共有しておいて、ダメだったら、いろいろ言われると。やってないじゃん。で、栄養士からの食事のアドバイスもできると。で、あと、競争するとすごいやりやすいということで、他の人と競争して、ちゃんとやってるかっていうのを確認すると。で、これによって減塩生活が可能になって、高血圧の回避とヘルシーライフ、長寿、長生きにつながります。で、それだけじゃなくて、もう我々は、これからカメラで、スマートグラス、カメラで撮った画像で、塩が分かるようになると。でそうすると、牛丼が 3.1 とか、ポテトが何グラム、ラーメンなんとか、で、パルルなんとかと。いうふうになります。で、システム図はこのような感じで、皆さんが使ったのを、みんなで共有するというものになってます。で、あとは血圧計、他に出た話は、血圧計の内蔵社員カードでエレベーターが使えないとか、給与が一定額天引きされる、これは大きいですね。
もう敵台が削減されて歩かなくちゃいけない。で、後継撮影で住民税が上がったり、ポテト争奪税、もう私はとても苦しいんですけども、っていうのがあったりというところです。で、補足の情報がありましたら、あと遊びで、こんなのも、塩対応度っていうのが分かる。これは遊びで作りました。で、補足のことをお願いします。誰か。ちょうど終わりました。はい、じゃあ、質問の方に。はい、ありがとうございました。